この間は貼らないわけじゃん、人のものば何回もかじるより買った方がいいかなと思って、どれが合うかしら、それこれが一番合うって大事で、何日後に出して、こうしたら5日目買ってくる。皆さんの体のそのなんていうんですか、凝り具合というか、この傾向というか、っていうのがあるんですか。足腰そうですね、腰と背中肩こり、はいはい、共通してる。うん、やっぱあの住環境の変化がやはり体の凝りにも反映したりするんですかね。日常生活とか仕事とか、うん、そういったのは同じ格好であればどんな人でも、うん、そういった症状は出ますので、うんうん、だいぶ楽になりました。楽になった。じゃあ次来てくれる時また待ち遠しいですね。またね、そうですね次回ね、また楽しみに待ってます。はい、はい、1回目はここの証券、うん、大学の、あ、証券、はい、はい、学生さんが来ました。明日、明後日は明治大学。明治大学で、はい、はい。